ます。こんにちは、こんばんは。初中見舞い申し上げます。ますます暑い日々が続いております。コロナもどんどん進む、また増えているようでございますけどね。いろんなこうイベントもね、を開催されたり、またちょっと中止になったり延期になったりっていうのが現状あるようでございます。そんなことでね、また自粛ムードに移らないとね、なかなかこういう広がりもちょっと抑えることができないと思いますけれどもね、そんな中にまた YouTube を見ている方はまた自宅で、ね、しっかりとまた YouTube をこう、ね、見る時間を持って、休んでいらっしゃる方もいると思います。この機会にしっかりとまたね、私の方もまた新曲案内をしていきたいと思います。今日ご紹介するのは小檜山恵さんという方でね、今回ちょっと歌謡曲、まあ、いわゆるバラードソングみたいな曲でございますけど、ちょっと癒し系とかな、そんな感じで、カタカナで夢を抱きしめてっていうね、夢を抱きしめて、まあ愛する人に会いたいっていうね、そういう思いがこう切々とこう入ったような感じでございますけれども、回転数は70回転でございます。そのことで徳間ジャパンから7月の7日発売だったんですね。もうすでに歌っている方もいるかもしれませんけれども、今日はこの歌を中心にまたワンコーラスを重点的にまたレッスンしていきたいと思います。よろしくお願いいたします。ちょっとキーの方は半音上げ、ちょっと低い音程なんでね、ちょっと上げ、半音はちょっと上がる感じで、ほぼ原曲に近い、メロディーでございますので、キーにしていきたいと思います。よろしくお願いします。16音符と8音符のこの境目をよく、タイムがございますんで、
そこの言葉のこう、間っていうんですかね、そこの間をよく言葉運びを練習してみてください。終わりっていうのは、終わっていうのは16秒終わりっていうのが8秒ですか、終わりのないですね、終わりのない。次は同じメロディーでドラマのように、ドラマのようにって上がります。ドラマのようにね、出だしはちょっと分かりづらい音ありますんでね、気持ちをこうね和らぐ感じでね、終わりのないドラマのように、ドラマのように二人で、ここも低いです、二人で過ごした日々がってね、二人で過ごしたで母音ですから、ちょっと反復開けましょう。過ごした日々がっていう言葉の送りね、二人で過ごした日々が、また低いとこ、よみがががちょっと一拍開ける感じですね、よみがえる、よみがえる。次また低いです、こんな、こんなでちょっと止めて、こんな別れ、こんな別れ、ここ少し上がります。シェイクスピアなら、シェイクスピアが8分とか、ピアなら、ピアなら、ドエエがちょっとこう止めて、ドエが楽の伸ばし入れますね。ここのところよく、まあ、出だし音程よく見てください。私の声が低いので分かりづらいってすみませんけれども、いきます。
女のところが見るところがあまり上がりすぎない。あなたの次瞳のとはちょっと半音上がります。瞳にってね、瞳で一拍かけて見に、うつうつは一拍かきましょう。うつってたわたが多いです。半拍私はですね。うつってた、うつってた私は、どこにいたの、どこにどこにいたの、いたの、のが少し上がります。あなたの反発胸の、あなた、あなたの、のでちょっと反発、あなたの胸の、胸の、こっちの音符を走ります。ぬくもりが、ぬくもりが、ゆっくり行くと、ぬくもりが、これで夢をからね、夢
それでは通算になりますんで、最後の方は弓を抱きしめて、ここの後半の弓を抱きしめでの一番の方が繰り返しになって終わります。じゃあそれでは行きます。ちょっとこうね、70回転結構割とゆっくりなんですね。
しいのか言ってるのかちょっと複雑な部分がございますけど、まあ一応音程の方よくおたまじゃくしを見直しして、やっぱり音のこのつかみよくね音程を取ってくだされば一番いいと思います。あと言葉と言葉の歌詞のブロック別の、休符の、感覚ですね、それもやっぱ何度も見直しして、歌ってくだされる。あとはとにかくやっぱ思いを込めてね、優しさもあり、懐かしさもあり、会いたいっていうそういう気持ちがこう相手に伝わるように、そんな感じで歌ってくださればよろしいかと思います。今日は非常に簡単でございましたけど、小檜山めぐみさん夢よ抱きしめてね、カタカナ出ても珍しいですけれどもね、以上で終わります。ありがとうございました。